じゃん。アンパンマンのまな板と包丁でトントンしていくよ。まずはこれ。これはバナナだね。バナナはこうやって3等分していったよ。そしてこれ。これは何かな？これはカニさんだね。カニさんも真ん中からトントン。そして、これ。これはネギ。ネギだね。ネギはこうやってこうやって3等分。あ、またくっついちゃったね。もう一回切って。よし、3等分になったかな。そして、これ。これは、リンゴかな。リンゴは真ん中から、トントン。そして、これは、お肉かな。お肉。こっちの方が、生の肉で、裏返すと焼いた肉になるよ。これも、真ん中からこうやって、トントンして。そして、これ。これは、何かな？卵なのかな？あ、でも中に黄身が入っていないよ。そして、これ。これは、レモンかな？レモンは、こうやって、3つに切っていったよ。そして、ここには、何があるかな？これは、切ってみると、あ、オレンジ、オレンジがあったね。そして、これ。これは、今度は、レモンだけれども、ちょっと種類が違うのかな？中がちょっと違ってたね。そしてこれ、これはスイカさん、スイカ。スイカだよ。種がたくさん入っていたね。そしてこれ、これはナス、ナス。とっても大きなナスは3等分、3等分したよ。それからこれ。これは目玉焼きだね。目玉焼きはここの黄身の部分を取ってあげることができたよ。よし。そして今度がこれ。これはバナナだな。バナナもう一本あったよ。バナナを3等分。よし。そしてこれ。これは何かな？これはこの上のところから包丁を入れてあげるとこんな感じで中に豆だね。豆がこうやって入っていたよ。そして今度が人参だな。人参は、よし、3等分。3等分してあげて。そして、これは、また、あれかな。レモン、レモンがあったよ。3等分。そして、今度が、これ。これは、お魚さんだね。お魚さん。魚さんどこから切っていこうかな。こっちの方かな。こっちの方からこうやって切っていってあげると、あ、この中に卵が入っているよ。卵取り外すことができて、そしてこの黄身のところの頭をこうやって切ってあげて、よし、これでお魚さんの身ができたね。そしてこれが、これは、洋梨かな？洋梨。トントン。そして、これ。これは、トマトかな？あ、トマトかな？こうやって、こんな感じ。これ、トマトなのかな？なんか、トマトじゃない気もするけれども。よし。これは、ミニトマトかな？ちっちゃなトマト。これはトマトっぽいね。よし。そして、これ。これは何かな？これは切ってみたら、あ、キウイがあったよ。そしてこれは玉ねぎだね。玉ねぎはこの上のところからこうやって切ってあげて、そしてこれはカニさんだね。カニさんは手をこうやって手でむしってあげて、そして甲羅を包丁でこうやって取り外してあげて、よし、これでいいかな。それからこれはリンゴだな。リンゴ、トントン。そしてこれは大根だね。大根をトントン。そしてこれはスイカを真ん中から、よいしょ、切ってあげたらこんな感じで一気に4分の1の大きさになったね。そしてまたもう一回
こうやって切ってあげて、よし、こんな感じかな。そしてこれがリンゴだな。リンゴ、これも真ん中からこうやってよいしょ切ってあげて、さらに半分にして4等分してあげたよ。そしてこんなアイスクリームかな、アイスクリーム、これを真ん中からトントン。そしてこれ、これはコーンだね。コーンはここから切ってもう一箇所切って3等分にしてあげたよ。そしてこんなステーキ、ステーキにはソースがかかっていてトントンできるよ。そしてこれ、これはイチゴだね。イチゴをトントン。そしてこれ、これはキノコだな。キノコはこの傘の部分をトントンして、そしてこれもリンゴだ。リンゴをトントン。それからこれが大根だね。大根、大きな大根だな。大きいから全部で3等分していったよ。それからこのお魚さん、お魚さんはここでトントン。それから人参、人参がまたあったね。人参は3等分してあげて、そしてこれは何かな、トマトかな。トマトをこうやってトントンしてあげて、結構いろいろトントンできたね。これがバナナ、バナナをまた3等分にして、そしてこれ、これはつくしだね。つくしの茎のところをトントンして、そしてお魚さん、もう一匹だよ。お魚さんもトントン。そしてイチゴ、イチゴをトントンして、もう一個イチゴがあってまたトントン。そしてこれが何かな、これはトントンしてみるとオレンジだね。そしてこれがキュウリかな。キュウリはこんな感じでトントン。そしてこれ、これは細長いナスだね。ナスもトントンでしたよ。